じゃあ、そろそろいいですか。はい。すみません、それで、ね、今日はね、ちょっとね、ネット上のリクエストに応じてね、2つ説明を しようとしていまして、そして、それが終わって、また、まあ、どこまでやれるか分かりませんけど、本部に入ろうと思います。それで、今日、ご説明するのは、一つはね、それは仏教そのもの、仏教っていうか、もうあれに終身沿って、一つは全然関係ないんですけど、今日説明、シナリオは電子レンジの話と、ね、それと2番目が四北海。これは華厳の華厳経の原理です。3番目がこんなあれで考えてます。あ、どうぞどうぞ。それで、まずはですね、あれ、これ消すのがないな。あれ、あ、そうだ。すいません。まずはね、だから、あ、これくっつくんだ。ここにくっつくんだ。電子レンジね。電子レンジどうやって作るんだ。電子レンジっていうのは皆さん家であると思うんですけど、電子レンジの特徴っていうのはすぐ冷えちゃうって話もあったんだけど、お皿が温かくならないでしょ。割合不思議な感じがしますよね。それはね どうなってるかっていうとね、原理はこうなんです。水っていうのがありますね。水を温めるの、ね、電子レンジっていうのは。水だけを温める。で、それで なんでこれ水なのかっていうとね、水って H2O っていうの知ってますよね。でね、これがどうなってるかっていうと、酸素が、O っていうのはオキシジェンで酸素なんですけど、O で H がね、水素がこうなってるわけ。これは100何度だか忘れちゃったけど、こういう形になってて、こっち側がね、若干プラスに帯電してるんだ。こっち側がマイナスに帯電してるんです。だから見て、こうやってひゅーっと遠くから見ると一つの棒みたいになってる。でこっちがプラスで、こっちがマイナスになってる。これを縦に棒に切るとね。そうすると、こういうのをね、まあ、これ極性っていうんだ。極性っていうんですけど、こういう極性を持ってるものってあんまり世の中的にはそんなに存在しないんだ。だから一般的に言うと、よく物を溶かすようなもの、まあ他ちょっとこれは飲み物じゃないけど、アセトンとかね、ああいうのは結構有機物に関してはこういう極性を持ってるものがあるんです。で、これが特徴なんだ。だからこれが特徴なんですけど、ここですごく簡単なモデルを考えると、こうやってこうありますね。で、上にプラスをやって、下にマイナスの電極をつけてやる。だから、まあ、要するに、まあ、平手で言うと乾電池の親分みたいなやつがあって、こっちをこうつけてやって、このマイナスのところをこうやってつけてやる。そうするとこれがこの極性を持ってるから、あ、これはこの まさにこのまんま水の分子が、下がプラスでこっちがマイナス、プラスとマイナスが引き付くのがなんとなく分かりますよね。なるわけだから、そうするとここでみんな揃うわけだな、いろんな水の分子が。まあすごく簡単に言うと、そうすると今度この乾電池を逆にするんだ。そしたら今度はこっちがマイナスでこっちがプラスに変わりますね。そうすると水の原子っていうのはどうなるかっつったら、プラスでマイナスになる、プラスでマイナスになる。そうするとこうひっくり返るんだ。要はこうなってたのがひょいってひっくり返る。こういう作業をやる。でこれを激しくやるんだな。で激しくやるのに、まあここに電極を使ってもいいんだけれど、これを要するに電極が
がこれ問題なんじゃなくて、ここにこのプラスでなんとなくプラスになってればいいわけだよ、この場所が。でここがマイナスになってればいいわけ、雰囲気はね、マイナスのこの雰囲この場所のマイナスの雰囲気を作るためにマイナスの電極がこうあるわけだから、こっちはプラスの電極が、あのプラスの電極があるわけだから、そうするとこうやってこういうその場をヒュッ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 としてあげればいいわけ。それは何かっつったら、あのいわゆる電磁波なんだ。それで今日お配りしたのが、これあると思うんですけど、これ電磁波っていうのは一体どういうふうになってるかっつうとね、こうなってるんですよ。電磁波のこれスペクトルってなってるけど、ここで一番波長とか周波数って書いてあるんですけど、電磁波っていうのは、あ、どうも、今度はあれだな、日立の専門家の人が来ちゃったから恥ずかしいな電子レンジの話しちゃってで、電磁波っていうのはこちらの専門ですから、電磁何の話だっけ、電磁波っていうのはだから、あ、すいません、どうぞどうぞ、あ、これどこ、あ、これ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 3つある、好きなの今のやつ、はい、どこだ、それで、何の話だ、そうそう、で、そうそう、この電磁波のスペクトルって書いてあるんですけど、これで、あ、そうそう、波長と、一番上に波長っていうのがありますね、下に周波数って書いてありますね、周波数で、波長と周波数って、これは電磁波っていうのはビリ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 ってこう、さっきの話じゃないけど、こうやってピリピリ、こうやってくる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 、ピリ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 ってこう、クーっていくわけね。で、まあ、なんで磁場が入るかっていうのはまた別の問題としたんだけど、まあ、雰囲気としては、ピッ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 ってこういうふうに波のように進むわけ。だから、こう電子レンジがあるとすると、なんかこうやって、マグネトロンっつったかな、それで出す機械があって、こうやってピッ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 とこうやってこうやってこうやって言われるわけ。そうするとここにいるあの水はさっき言ったようにこうくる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 するから、ピッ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 変わるわけね。それで、あ、それでだ、そうそう、それで物の熱っていうのは何かっつったら物質の運動なんですね。だから要は水が上下にチャカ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 動けば、それはあの人間の体にとっては熱いと感じる。それがあの熱の本質。だから物の物体の運動の、運動が激しければ激しいほど熱いと感じる。だから沸騰してるお湯というのはなんで熱いかって感じるとかというと、ボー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 もした夜間の中が、の水が熱によって熱エネルギーを受けてすごくアクティブに運動してるから熱いというふうに感じるわけで、さっき、藤森さんがおっしゃったおかんをですね電子レンジでしてもなんかあんまりうまくないとそしておかんはやっぱりお湯でやった方がいいっていうのは、要は電子レンジの時だと要するにかき混ざらないんだな。要はこうなんかこう夜間かなんかでこう温めると、夜間の格好に見えないけど、なんか夜間の格好です。そうするとこっちから火ボーッと持つでしょ。そうするとあのいわゆる対流が起きますよね。こうやってこうやってこう回りますよね。この回ってる間に水とアルコールがこうきれいにこう混ざり合うんだな。それで、ところが電子レンジの場合だと、アルコールも多分極性はあると思うんだけど、一箇所に止まってカチャカチャ動いてるわけよ。アルコールアルコール、水は水で、通常最初の段階っていうのはそんなもちろん水とアルコールって混じるけど、やっぱりアルコールの方が軽いからその 100% 混じってるわけじゃないから、
だからアルコールと水の、まあ、親和性というかその中があんまり良くないんだな。それでそうするとなんか電子レンジでこうチンしたやつおかんはなんとなく美味しくなく感じる。でお酒に関して言うとですね、昔ちょっと私も一生懸命やったんですけど、これは全然別の話ですけど、振った方がうまいんだな。要するにね、なんかこうやってシェイクするのありますよね、キュッキュッキュッ、シェイクした方がうまいんだ。これ日本酒もね、シェイクした方がうまい。でこれでまあなんかうまく商売にならないな、あ、どうもこんにちは、商売にならないかなと思ったんですけどね、それはなかなかなりませんでした。だからどうぞ、はい、どうぞ。だから、なんだっけ、それで、そうだから電子レンジで温めた感じっていうのはちょっとこう、なんていうの、火使って温めた感じと雰囲気がなんか違っちゃって、なんとなく味気ないっていう感じになるわけ。そして、だから従ってですね、話戻しますと、水だけを電子レンジっていうのは温めますから、だからその容器とかそういうものは一切温めないわけね。だから容器が温まるのは水が温まって、その水のバカバカ動くエネルギーが容器に伝わって初めて温かくなると、こういう構造になってる。だからそうそうと、だから要するに水がないものは電子レンジで温かくならない。だから それとさっき言ったようにで電子レンジで、あと金属かなんか入れるとスパークしますよね、パーって。あれはどういうことかって言ったら、上にさっき言ったプラスとマイナスのこういう、例えば バっていうんだけど、フィールドバっていうのはこのバ、これができてここに金属がありますよね。そうするとここに電気が通っちゃうんだ、要するに雷が起きてるんだ、ピリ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 って、なんか光るでしょ。あれはだから雷が起きてるのと一緒で光ってるんです。でそしてこの電子レンジのこのプラスマイナスをクッククックひっくり返す、これがいわゆる電磁波っていうのは、なぜ波っていう波がつくかっていうと、今言ったように、こう発生するやつがこうやってキュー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 、こういうふうにやって、こういうふうに動いていくわけね。ここにあったやつがこうやって向こう空間をこうやって伝わっていくわけです。でこれがそのこれが要するに波としてものを見ていく、だから電磁波っていうんだな。でこの電磁波で一番身近なのが光なわけだから、今電磁波に囲まれてるわけですよ我々。これだから電磁 目っていうのは電磁波センサーなんだな、実は。でこれでこう金子さんから出てる電磁波とかさ、いろんな人から出てる電磁波がこうやってあるわけで、その電磁波はどう来てるかって言ったら、ここからこれからこの電磁波が出てるわけ、光というね。でキューッつってそこで反射して、それで目のセンサーに当たって、それでものとして、金子さんだ藤森さんだ井川さんだとか、もういろんな人のものとして、見ているっていうのが、電磁波の性質です。それで電磁波の性質じゃない、電磁波の一部です。それで電磁波っていうのはかなり、広くてですね、そうそう、でここに波長と、でこのお渡しした表に波長と周波数っていうのが出てるんですけど、聞いたことあると思うんですけど、光のスピードっていうのは時速30万キロメートルぐらいあるんですね。秒速か、ごめん、秒速さ、1秒間に30万キロメートル、地球の周りを確か7回り半かな、 7.5 周する。でこれが一応光の速さ、太陽まで何分だ、太陽まで8分ぐらいじゃなかったかな、覚えてる人、8分20秒、あ、8
8分20秒 だから太陽っていうのは8分20秒の距離にある。で時々ね山口百恵の歌かなんかでもですね、あるんですけど、時々光年ってことはこれよく間違えてるのがですね、時間の単位だと思っちゃうね。あれね、なんだっけな、山口百恵の歌、何億光年なんか何か経っても時間、要するに時間が経ってもっていう風になるんだけど、光年って意味がこれ距離の単位なんです。だから1光年っていうのはどういうのかって言ったら、光が1年かかって到達するような距離を1光年っていうんで、で結構これはよく確かに光年って書いてあるからすごく長い時間っていう風に感じちゃうんだけど、これは距離の意味です。だから、100万光年離れてるって言ったら、光のスピードで100万年かかるっていう。だから太陽は8分20秒、まあ光年とは言わないけど8分20秒を光分とかね、そういう距離だ。要はすごく長い距離を測るときに光のスピードが強烈だからそれを測る。で光のスピードっていうのは速、まあ、電磁波のスピードで、高速度不変の法則っていうのは聞いたことありますか。光の速さ、高速度不変。これもこの前ちょっとあれ書いてある。要は、これはどうしよう。例えばニュートンの万有引力の法則っていうのは力、まあ、例えばフォースで F って書くんですけど、 F は、ある定数の R 次乗分の M1、M2 とかこういうふうになるわけです。これはどういうことかって言ったら、 M1 という質量、要するに重さ、 M1kg だな。で M2kg のものがあって、でこの間に引っ張る力っていうのはこの重さに比例しますよと。だから今ものすごく身近な例でこれがどうなってるかって言ったら、私は地球と万有引力の法則でくっついてるわけですよ。今私がこうやってるのは、これは地球と私が万有引力の法則で、私が M1 で地球が M2 と、こういう感じだね。まあ逆でももちろんいいけど、でそれのでこっちの質量が重ければ重いほど地球がすごく引っ張るわけだ。だから要は重いものは重く感じると、こういうことなんです。それと離れれば離れるほど今度はこっちの R 次乗の方っていうのは、これの距離のことで、離れれば離れるほどその力は弱くなりますよと。要は太陽のそばに行ったらすごい勢いで引っ張られちゃうけど、地球にいるからそんなに太陽の光に引っ張られませんと。だからただこれは結構ちゃんと効くんで、例えば月の引っ張り方があるんで、潮の満ち引きがあるわけね。だからこれはそれなりに、なんていうの、ちゃんと効いてるんです。でところがですね、この時ここの問題っていうのは何があるかっていうとですね、これとこれが、遠くにあるでしょ。遠くにあってピッと引きつくということはどういうことかというとですね、例えばですね、で私は宇宙のものっていうのは全て、全てというわけじゃないけど、光とかそういうのは別だけど、まあ物は全部質量があるわけだ。ということは私はですよ、全宇宙と引き合ってるわけです。私の影響を受けないものは存在しないわけだな。それは皆さんもそうなんだ。藤森さんは藤森さんで全宇宙と引っ張り合ってるわけだ。で全宇宙から引っ張られて、そして全宇宙を引っ張ってるっていうのが藤森さんなわけです。それでそこにいるわけ、なんか偉そうな感じでしょそれでそうするとすごく簡単な話は、ここがねピピッと動くわけだ。藤森さんが手を上げるとかこうヒュヒュってやると
その影響っていうのが即座に伝わるってことになっちゃうわけ。力が働いてるから。つまり藤森さんは今手をこうやってやりましたよね、動かしましたよね。で今うなずきますよね。この藤森さんの影響力はですね、アンドロメダ星雲までですね即座に伝わってると、こういうのがニュートンのこの、これがあの万有引力の法則から出てくることになっちゃって、これいかにもまずいわけ。なんかそんなまずい感じがするでしょ。なんか今さキュキュってやったのがすっげー遠くのところまで一瞬にして届いてると、で向こうからピピってやられたのがパッとこう届いてると、まあ、頭おかしくなってきたらなんかテレパシーでどうとかっていう人もいますけど、それはなんか非常に変なんだ。でここにそうすると力とかそういう情報とかもっと広く言えば伝達する最高スピードがあるはずだって考えた方が妥当でしょう。これは絶対超えられないっていう、そう考えるのは非常に自然ですよね。でもしそういうものがあるとすればですよ、どうなるかというと、どこから見ても同じはずなんだ。というのは なぜかっつったら、例えばねこうこっちから走ってますよね、車自動車かなんかで時速 60km かなんかで、でこれに与えるこっち側に対する影響力の与えるスピード、あいやじゃあこうしよう、60キロじゃ走んないんだ、まずこれまずこれで止まってるとする。でスピードをこうスピードがなくて止まってて、そうするとこっち側でなんか手をキュキュッて手を振る、そうするとそれに対してちょっと時間を置いてこっちに影響がプクッとこう来ると、こういうモデルを考えた時で、これが要するに最高スピードだとする。そうするとこれがこうやって動いた時なんかさ、ここピピっていう力が普通に考えるともっと速くなるでしょ。こっちボールを投げる時でもこう歩きながらボールを投げ、走りながらボールを投げる時よりもと、あ、止まってボールを投げるのと走りながらボールを投げるのとこれは違うはずなんだよ。ところがそうだとすると、もしそういうことがあるとするとです、いくらでもスピードが出ちゃうでしょ。こっちが速くなればこの伝達スピードが、でこれは矛盾するから、もしその力の伝達に上限があるとすればどこから見ても一緒じゃなきゃいけない。だからどこから見ても一緒のものは一体何かっつったら、たまたまじゃないんだけど、まあ歴史的な順番として逆なんですけど、それが光だっていうことになったわけ。これが高速度不変の国だ。つまりビュンビュン走ってようが、ゆっくりバックしようが、光のスピードっていうのは変わりませんよと。バックしたから向こうに流れる私から出る光のスピードは遅れるとかいうこともないし、ぐーっと速く走ったから進むということもありませんと。それが高速度増えない。そうするとこれは非常に常識から言うと不自然ですよね。それでこの不自然さがどこに現れてくるかというと、まあ、今日ちょっとあれでちょっと違う方の話になんとなく全体がなっちゃったんです。これが時間の遅れとして出てくる。時間の問題としてこの何つうの、直感に反するところが時間として出てくる。それは説明してもいいんですけど、ちょっとあれで、でこれが高速度、これが相対性理論の、これが相対論で、そして今これで話を今度また戻します。そうすると光というのは30万キロメーターパー秒、それでこれ全部電磁波、これ光は電磁波ですから、全ての電磁波はこのスピードで走る。そうするとどういうことが起きるかって言ったら、こうです、1秒間に30万キロメーターって走るわけです。そうするとこういうさっきのこのくるくるっていうのがゆっくりした場合はこういうふうになって、時間がこう1秒間経つとここら辺にこういうふうになる、クーッと流れていく、クーッと流れていく。そうするとそれとクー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 って流れていく場合がある。それでここの長さを
これくるっと一回戻るまでの長さ、これを波長って呼ぶんだ、ね、波の長さ。だから海なんかで海の波長って、海の波の波長っていうのはこうなってこうなってこう波が来ると、まあ、ここからここまでとかね、これが波長になるわけ。山から山まで、まあ谷から谷まででもいいですよ、これでも同じですから波長。それであとくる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 するわけだ。そうすると波長が長いとくるくるはゆっくりですね。それで波長が短いとくるくるが速いんだな、キュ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 動くわけ、周波数が高くなる。だから波長が短い方が周波数が高くなる。というのは同じ波長が長かろうが短かろうが秒速30万キロなんだから、これいいですよね。そうというのがこの表の、上の周波数と波長とこういう意味です。で一番左、それで今度は、あ、そうだ、この話は実際にエネルギーという問題になるんですけど、こうボーンとしてるのとね、キュッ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 してるのとどっちがエネルギーがあるかにします。キュッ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 してる方があるね、こっちのエネルギーはあるんです。そうするとこの表で言うと一番左側が一番エネルギーがあるんだな、宇宙船だから。宇宙船っていうのはあの危険だとかなんか言うわけ。それでその次に右に出てくるとガンマ線ですね。これが福島で出たりしてるやつです。これが放射能の、放射能っていうのは3種類あるんですけど、そのうちの一部です。でガンマ線は例えば下に材料検査に使われるっていうふうに書いてありますけど、これは例えばですね、透過力がすごい、ビビビビビビっていう感じですごい透過力が強いから、鉄とか船だったかな、まあ、鉄板とかそういうところにこうガンマ線を当てると、こっち側にそれで因果子っていうかね、まあ、レントゲンなんかと一緒でフィルムを置いておくと、こう亀裂があるようなところはスッと抜けちゃうから、ちゃんと分かる、要するにこう筋で筋がこう因果子かなんかでこう見るとこう亀裂みたいなのがあるから筋が出てきちゃう。だからそういう材料とかそういうもののチェックに使うことができると。だから左側の方はエネルギーが強くて透過性が強いと。でガンマ線なんかはものすごく体に危険であると、こうなるわけで、その隣になるといわゆる X 線になるわけで、レントゲン、これもある程度透過性は強いわけで、平たく言うとこの光じゃみんな体こう見えませんよね、まあ、見えるとちょっと問題があったりするだから服とか透過しないわけだよ、うん、光の場合は。だけど X 線の場合だとこれ透過しちゃって、レントゲン写真というかそういうものになる。だからただこのレントゲン写真っていうのもできてからもうまだ100年とか200年は経ってるのかな、経ってないようなもので、ひょっとしたら結構影響力あるかもしれない、それがまだ分かってないのかもしれないけど、とにかくまあ X 線は、あ、そうそう、でそれで X 線も体には良くないっつうんで、X 線技師なんかだとこう「はい」なんとかっつってこうやって言ってなんか出てっちゃって、それで「はいはい」なんとか息を吸ってカチャッとんっつって「はい結構です」ってこう やったりする。それとかあとなんか歯医者なんかでもこうやってなんかこの鉛のガードみたいのしたりする。で、だから鉛っていうのはこうやってビリビリってきたやつを割合こう金属はストップさせてくれます。それがレントゲン。そしてレントゲンの横に出てくるのは今度は やっと光までいかないんだ。それでこう次に出てくるのが紫外線なんだ。だから紫外線っていうのはどういうのかって、紫外線の色って知ってる人います？紫、いや紫外線は見えないで紫の横っちょにあるんだ、ね、紫の横っちょにありまして、あ、これ、はい、これ、ちょっと
はい。車、あ、車、はい。そうすると光っていう光のスペクトルが出ますね。あと左側が激しいんだな。こっち側が紫だ、バイオレットだな。紫ずいした。紫ってな、糸、うん、こっち目が見えなくなっちゃったな。いや、紫だ。止まるっていう字によ。え？止まるっていう字に。あ、止まるって字か。うん、止まるっていう字に。カタカナの。カタカナの。あ、こうか。紫、こっちが赤。こうなってるわけ。で、紫、赤で。で、こっち側 X 線、レントゲン線で、ここが紫外線だな。要は紫で、紫の先っちょで見えないところが紫外線。それで光っていうのはどう光のエネルギーってどうなってるかというと、これで分かるように紫が一番強いんだよ。で、赤が弱いわけ。こういう風になってて、それで紫よりも強いのが紫外線なんだ。だからこう日焼けするわけね。で、この前テレビでやってましたけど、試して買ってんだそうだかな、シワはなぜできるかっていうのをやってましたね。圧倒的にできないのがね、やっぱ秋田県なんだな。あ、そうなんですか。うん、すごい圧倒的に。それなぜかって言ったらすごく簡単な理由だって、日照時間がね一番短いんだって。これで家の中で働いてる人はシワができないんだ。見たわけ一緒に。だからすごく簡単なんだ。日に当たらなければシワができないんだ。だからとにかく日に当たらないようにするのが美容的にはかなりすっごくはっきりしてたよ。ものすごくはっきり。まあ確かにあんまり入ってるとビタミン D ができなくてくる病になるとかいう話もありましたけど、要するにね、ほんと目の小じわとかね、そういうのも全部もう簡単だったんだよ。いろいろぐちゃぐちゃやるよりも日に当たらなければそれでよかったんだ。だからなるべく家の中にいると。アフリカの人はシワだらけじゃない？そしてそう、だからやっぱシワっぽくなんじゃないの、ガサガサして。皮膚がんなんかもなりやすいし。漁師なんかシワくちゃですよね、若くても。誰？漁師、うん、ああ、うん、そうだ、やっぱ日に当たるからだ、うん、そうだ確かに。肉体労働やってる人なんてなんとなくシワっぽいよね、うん、だからそういうことで非常に簡単だ。だからこれだから紫外線を防ぎましょうっていうのは非常に意味がありまして、化粧品でどれだけ防げるか知りませんけど、家の中にいれば紫外線は防げて、本当シワがなくなる。シワがなくなるわけじゃないな、シワがそれ以上もうできちゃったシワはしょうがないと、それ以上シワは増えなくなると、こういうことは言えるのだと思います。だから理由は分かったですね。なぜ紫外線が悪いか、エネルギーが強いからなんだ、光。だこっちへ来るほど非常に危険になってる。だから X 線の当たりすぎなんていうのもシワなんだろうね、原理的には。それでなぜ紫外線がシワになるかっていうと、多分人間の体ってこうなんていうの、再生機能があるんだけど、それに多分遺伝子とかそういう DNA とか絡んでくるんだけど、それを多分ぶち壊していくんだろうね、細胞自体。だから、まあ、それはテレビでやってませんでしたけどね。じゃあなかろうかとこう考えた。そうすると紫からスタポラ、行って真ん中あたりが何だか忘れちゃったけど、緑あたりになって、まあそれで、こっち側が赤になるわけ。そうすると今度赤になると、赤の横っちょが、赤外線になるわけ。赤外線になるんだけど、まあ、これ書いてないけど、これ赤外線ね。
ると赤外線ってなんかすごく柔らかい感じがするでしょ。こっちは紫外線ってなんか強いビリビリした感じで、赤外線ってやる。でここにね2つに分けられるんだよ。近赤外線、こっち側に近いね、赤に近い、そうすると遠赤外線。これ聞いたことでしょ、遠赤外線。だから遠赤外線でやった芋とかいうのは、要はこうゆっくりゆっくりほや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 こう温めてくれるわけね。電子レンジと一緒なんです。こっちから来たあったかみっていうのは、要するに芋の水の分子をふわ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 やってくれるわけだ。それでいい感じであったかくなるから、遠赤外線 の石焼き芋が美味しいというのはこの作用になるわけです。でその赤外線の横っちょがさっき言った電子レンジ。赤外線の横っちょは電子レンジね。だから電子レンジの波長になってくる。だから電子レンジの波長自体はそんなにビリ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 したもんじゃないんだ。ただ出力が結構高いでしょ。すぐブレーカーなんか落ちたりしますよね、エアコンと一緒で。電子レンジっていうのは、その要するにビリビリ度は低いんだけれど、こうエネルギーは強い、エネルギーっていうかその力が強いから、こうゆっくりではあるけど、この波の振幅がすごい激しいから、そうするとそれで暖かくなるって。でだから昔ありましたね、アメリカで、アメリカだったな確か、猫を風呂かシャワー浴びてで乾かすのに電子レンジもうそれはむちゃくちゃになる。それでそれを、大工部にやると、さっき言ったオウム、藤森さんからお話があったけど、オウムあれ誰だっけ、殺されてた刈谷さん、要するに骨までなくなっちゃってきれいに焼けちゃうと。これそれで完全に抹殺されちゃったという、あれは僕は葬儀用にはいいシステムだと思ってるんですけどねやっぱ骨なんか残さない方がいいような気がするんだよな。もうなんか無駄だから。それはそれとして、というのが電子レンジで、次が今度衛星放送レーダー。今度は電子レンジでは、ここで見ると分かるようにミリ波だから、ビリビリとかミリの単位なんだね。1ミリとか、だんだん雰囲気としては割合こう身近になってきてますよね、このミリ波。赤外線だと もっとこれのミリじゃなくて、なんつうの、もっとあれなんだけど、ブーってなってるんだけど、だからこの辺になると要するにマイクロ波、マイクロウェーブ。だから英語だと電子レンジのことマイクロウェーブな、え、ああマイクロウェーブオーブンっていう、だから マイクロ波ですねと言うんだね。でこれがセンチ波になって、で、聞いたことある、メザー、いや、で、それで、だんだんこう、増えてきて、それで、波長が1メーターぐらいになる。だからこれぐらいになるの。これが FM のラジオとかテレビの波長だ。で、これがどういうことになるかというと、これがどういうことというか、そうするとね、また見てみるんですけど、こうやってゆっくりしたこう波とね、こういう波と情報の量はどっちが乗っけられるような感じします。下の方が情報量が多い感じです。多い感じ。だからFM ラジオ、ここに超短波で FM ラジオテレビって、ね、出てきてるんだけど、これの方が、これは電波の領域としてはかなり1メーターっていう、これぐらいの領域、これぐらいの波長っていうのは結構なんていうの、短い波長で、その分ビュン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 するんで FM の音はいいわけ。
だからこっちにそういうところはあとテレビとかに使うわけで、ところが一方で逆に言うと、これ波長が短いでしょ。1メーターって1メーターっていう波長が短さっていうのはどういう感じがするかさ、例えばこれ考えてみたら、ゆっくりしたのとこう短いこうチカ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 したのとこうなんつうの、障害物を乗り越える感じはどっちが雰囲気があると思います。ゆっくりした方がいいよ。ゆっくりした方があるんだ。だからテレビとかFM は直進性が非常に強いんだ。だから遠くまで聞こえないでしょ FM の中は。でテレビも要は障害物があるともうダメですよね。だから直進性が非常に強くなって、それでその情報量が多い部分なんつうのかな、非常にこうセンシティブになっちゃう。で、でそれより今度増えると今度短波になるわけ。そうするとここら辺になるともう、波長が10メーターぐらいになる。で、まあ短波っていうのは特殊なもので、地球の外側のなんだっけ、なんかあれこう反射してこうやって海外こう電波がこう行って、それで、やるけど、まあ音は悪いよね。FM とか普通のラジオに。まあ、普通のラジオよりは、まあ、現実的にはいいのかだけど、まあ、こうやってこう反射しながら行くからね。でその次が、AM のラジオ、 AM ラジオ、 AM ラジオはだから FM なんかと比べてずっと波長が長いから10の3乗メーターだから、波長が1キロ1000メーターぐらいあるんだ。だから1メーターのテレビなんかだと1メーターこれぐらい、それで AM のラジオになると1キロぐらいの大きさ、1キロとか500メーターとかそういうの なっちゃうから、こうやってグイーンっていくからこう障害物があってもこうやってこう乗り越えていっちゃうね。だから AM ラジオなんかはよく聞こえると。でこれはまあ実際上は、使わないですけど、使わないっていうか超波っていうのがあるんで、これはすごく遠くまでゆっくりしたあれで、情報量は もちろん少ないんだけれど届くと。潜水艦なんかも確か超波使ってるんじゃなかったかな。それでその後が超波なんていうのになって、でそれよりまあそれとのまあこれ比較で出てるんですけど、電力っていうのはだから超波っていうのは1秒間に超波ってのは3万回ぐらいビビビビビし、 30K って書いてあるな、3万回ぐらいビビビビしてんだけど、それがすごくゆっくりになったやつが電力、これが 50Hz とか 60Hz だから全くなんていうか規格外っていうか全然ゆっくりなわけ。だから関東はどっちだっけ、関東は50か60だと、60だっけ、関西が60だ、関東は50だとか、あそこの静岡県あたりで分かれてますよね。今度 の福島の地震の時もこう電力 の、なんていうの、サポートができるとかできないっつって、でヘルツを変換しなきゃいかんとか、なんかぐちゃぐちゃいろんな議論あったけど、あれはなんだよ、もともとはなんだよ、イギリス系かアメリカ系かとかそういう話だったのかな、なんか歴史上ね、そういうことでこう両方で、だから日本はこのデュアルな感じで、50とか60こういう感じで電磁波のスペクトルっていうのはな、だからまあちょっと、まあ、電子レンジの話から電磁波の話したんですけど、だからみんな電磁波っていうのはこう、まあ、電子レンジもそうなんだけど、こうあったかみっていうのはほわっとしたやつっていうのは、こうやっていろいろこう体をなんつうの温めるっていうのはそういうことだったわけね。だからあと、あそうだ、今やらないですけど、やってる人もやってるのかな、トラック野郎かなんかのすごい無線やってる人たちいましたよね。で、あれなんかあれすごい周波数っていうか出力高くするから頭が熱くなるとかね。で一時期携帯電話もそうですから、携帯電話はこのラジオとかテレビのここら辺の周波数帯を使うんですよ。で
だから、テレビがアナログからデジタルに移って、で、空いた領域を携帯電話に使ってるわけです。だからそれで携帯電話もやっぱり周波数が結構高いし波長が短いですから、だから直進性が非常に強くなる。だからそれで結構聞こえないところなんかが出てきたりすると。だからどうしてるかっつったら、そこら中にアンテナを立ててると。それで一部小さいのは PHS なんかの方が波長は要するに波長は短くなってて、そうすると PHS なんかでそこら中に電波立てなきゃいけない。ただ一方これ使って、我々が使ってるのはいわゆるセルラー無線で、それよりは波長が長いんで、ある程度、何キロだったっけ、忘れてたけど10キロだか半径何キロ、何キロ、一個一個あれです。だから、まあ、全然これ話は別だけど、これだからセルラー無線っていろんなところにこうアンテナが立ってる。で携帯持っていろいろ移動するでしょ。そうすると携帯がこう携帯から発信してるんだな、いつも実際電話してなくても自分の位置はどこですか。そうすると このじゃあ今私の携帯はここにいるよっていうのをここで理解するんです。ここだからここでコミュニケーションするようになる、このアンテナと。でだからあれができるわけよ、まあ、GPS 使わなくても大雑把には携帯がどこの位置にいるか、そういうこの要するにセルラー無線の範囲内にいる。ただなかなか教えてくれないけどね、うちの娘がいなくなっちゃったからしょうがないから一生懸命これで全然NTT行ってもうどこにいるか調べてくれてたけど、もうダメだったな、確か警察かなんかから言わなきゃダメですなんて言われて、警察行くとまだ事件でもないのにって言われて、もうちゃっかり帰ってきましたけどね、何してたか知りませんが、まあ、そんなことはどうでもいいんですけど、そういう雰囲気です。だから、まあ、大雑把に話したのは、要は電子レンジっていうのが水を温めるということ、それで水を温めることによって全体を温かくするという。で、水というものはかなり、極性があるっていうこと。極性があって、プラスとマイナス。それで、だからすごくいろんなものを溶かし込む性質があるわけ。でそれでさっき言わせたけど、それでなおかつ0度と100度の間だけで、液体になってる、非常に稀なものなんだな、極めて稀なものが水なんですよ。まあ我々今ねいい加減に使ってるかもしれないけど、だから昔流行りましたけど、地球のことを水の惑星とかなんか言うけど、水っていうのは非常に非常に極めて変わった性質を持ってる、そういうものなの。でそれでその水の中で我々は生きていると、こういうことですね。でこれが電子レンジおよび、電磁波のスペクトルのそれから来たお話でございます。なんかご質問あれば。面白い。ああ面白い。それでね、携帯っていうのは非常にその直進性が強いじゃないですか、はいはいはい、そうすると耳と脳みその間の距離ってすごく近いでしょ、うんうん、だからちっちゃい子供にね、幼児にさ、親が携帯電話でねこう話しさせてるのをよく見かけるけども最近は、うんうん、あれって何か影響あるのかもしれません ね。今のところは見つかってないっていうだけで、だから心配な人はピッチを使えと、 PHS の方が出力が弱いから、でこういうもし使うんであればねという話ですね。だから原理的には電波発信してるから熱くしますよ。そうですよね、うん、電子レンジと同じ原理、うん、電子レンジの古文みたいなものだ、うん、そうです。それはそうです。ということで何かもしご質問があれば、あんまりいつものやつこんな話せっかく来ていただいて申し訳ないんだけど、まあ、とにかくインターネットで一回説明しますって話したんで、一人で説明してもいいんだけど、一人で寂しいもんね。でも皆さん借りて、じゃあ次にやっぱりもう一個説明しなきゃいけないのは、華厳の四北海っていうのを説明します。
結構ね、四北会って、あの、なんていうの、なんか分かりにくいんだよね。それで、多分、何かで、公案として見ていくときは、例えばですね、この四北会を手で表せとかね、手でこの表せ。だから、じゃあ、四北会説明しなきゃいけない。基本、四北会。まあ、4つの北海。北海って言ったって別に、特別な、世界があるわけじゃなくて、まあ、これがここにいる、今我々の状況が北海です。これを4つの見方で見るよっていうのが四北海っていう意味です。で、ここに書いてあります。華厳宗の4つの、法の領域の意味である。法っていうのは、まあ、物のありようっていうふうに考えていただければいいです。華厳宗の第4祖、なんだこれ、長官っていうのかな、唱えた4種の存在領域の、私はこの人よく知りません。自北海、理北海、理事無下北海、自事無下北海と、この 1,2,3,4 とこう分かれた。で、これがね、結構有名になっちゃったのは、この自事無下北海っていうのを、あの鈴木大拙さんがね、すごく PR したんだな。ジジムが、これが素晴らしいんだ、これが素晴らしいんだって。なぜかよくわかんないんだけど、彼はね、一生懸命ジジムが北海、ジジムが北海っていうのを、鈴木大拙さんの本なんか読むと出てくるんで、それで、彼の本読んでもね、一体何のことやらね、さっぱりわからないのでですね、まあ、要するに、このジジムが北海っていうのは究極なんだと。ここに何か書いてあるね。特に第4の自治無下北海は究極の世界観として立てるところに華厳経学の特徴があるとされるが、長官がその根拠について真理が事象を譲るからと述べていること、また大聖者である第三祖の法蔵まで自治無下の方は用いられないとも注意することがある。真理が事象を譲るから、一体これ何の意味だかよくわからないと、こういうことになると。真理が事象を譲るからって、難しい表現だな。こういうの意味があるかどうかわかんないんだよな。で、自北海、で、これ順番としては自北海が先で、理北海が2番目になって、それで自北海に関しては表象の世界、理北海は真理の世界とか、なんかこれもまた分かったような分からないような表現なんですけど、あるんですけど、説明の順番としては理北海を先に説明します。理北海っていうのは平たく言うと空と一緒です。で、まあ自北海は、まあ、色と一緒。般若心経なんかで、まあすごいやん。で、これはまあいろんな説明の仕方があるんですけど、まあ、2通りで説明しますけど、理北海、まず理北海、空、これは何度も説明してるけど、まあ、一つの写真がありますと。で、今ここでパチッと写真を撮るといろんな人が写っておりますと。で、テーブルが写っておりますと。で、天井にはなんだ、蛍光灯がありますとか、なんかいろんなのは写真撮るとパチッと写りますと。で、理北海って何かする。それで、これはどうなってるかって言ったら、いろんな人が写真にパカッと写りますが、写ったものというのは、全部この写真、因果詞。因果詞ってどういう字だっけ、因果詞。これでいいんでしたっけ、因果詞の上にありますね、と。だから、要するに因果詞があって、因果詞がこの世界はつまり因果詞ですねと言ってるのが理北海って言うんです。いい、金子さん、うん、雰囲気わかる。ありがとうございます。それで因果詞だけ、それを今度じゃ因果詞だというと、まあちょっと抽象的になっちゃうんですけど、ここで言えば、じゃあ今度元に戻して、立体カメラがあるとすれば、カシャッとこれを立体に、ホログラフィーみたいにして映るわけですね。そしたら、その立体写真だけ、だから要するにこの空間、
この空間が理北海なの。でその空間の中の変形が我々であり、まあ言ってみれば空間が本質ですよと言ってるのが理北海。これいいですか。うん、すいません。いや、なんとなく聞きゃ分かりませんよ。いや、もちろんそれはそうですよ。なんとなくしかそれは、でも雰囲気分かるでしょ。だからこれ要は もっと簡単に言うと、我々は自分とかあなたとか私とかテーブルとかこういう天井のこういうものをバラバラに分けて見てると思ってるわけ。バラバラに存在してると思ってるわけ。それがそしてバラバラなものが互いに関係してると思ってるけれど、実際はこの空間一つがあるだけですよという主張が理北海。これがまあいわば常識に反するところだ。それを別の言葉で言うと空という。で別の言葉で言えば宇宙は一つものであるという。でみんな全部同じことです。で、あでも、うん、その空間があるっていうのは分かるんですけれど、はいはい、その確かにこう見た絵があって、うん、あと感覚があるじゃないですか、うん、痛いとか、うんうん、そうすると空間と痛いっていう感覚が分かれてっちゃってるじゃないですか。今の説明はその空間がある、見た感じ、うんうんうん、見た世界は一つっていうのは分かるんですけど、うん、じゃあ私たちはいつも見てる感覚で、うん、私たちがいつもある感覚っていうのは見た感覚プラスその体のその感覚、体内の感覚、分かります？それは要するに見たことで説明をしたんですけれど、正確に言えば、もっと言えば声があるよね、音があるでしょ。音があり、その感覚があり、まあ、いろんな、要は六根があるか、考えがあり、そういうものがただあるのが理北海ですよ、つってる。だからそれは要するに例えば痛いという感覚があった時、ただ痛いという感覚があるだけなわけよ。こう2つに分けちゃうから話がややこしくなるんだけど、痛いという感覚があるだけなんだ。この空間だって見たっていう見てるっていう感覚があるだけなんだ実は。いい、うんうん、いやごめん、いや見てるって感覚と痛いっていう感覚はなんか別なのか、それとも一体なのか。一つでしょ、感覚でしょ。だから要するに根本においてはさ、目、耳、鼻、匂い、弦に鼻、舌、舌、味、この体の感覚ね。そう、直感的には全部なんか分かれてるような気がするんですけど、渡辺さんの今の説明だと全部一つの感覚。だって一つの感覚、一つの感覚っていうか感覚っていうことでしょ。それまあ一つの感覚とか二つの感覚って難しくなっちゃうけど、要するに感覚でしょ。あ、そうです。まあこっちの方から入っていくと華厳じゃなくてね、あっちになっちゃう、有識になっちゃうんだけどね。要はまあ、感覚だけの世界。だからこの全体っていうのは。とにかく一つだっていうことなんだ。要するにバラバラに 見ちゃダメだっていうことを言いたいだけなんですよ。感覚も物質も一緒ごとだっていうような感じなんですかな。そうですね。そんな感じなんです。金子さんが言うと迫力があるようなないような。ご質問あれば途中でもいつでも結構ですので言ってください。それが理北海、まあ、だからとりあえず、まあ、確かに痛いとかそういうのでなんか気になるところあるけど、要は一つだってことだよ。一つっていうのが理北海。これが、ここで言うと、まあ、真理の世界って書いてありますけど、これが理北海。そして自北海っていうのは何かっつったら、理北海の、別の説明の仕方をじゃあ2通りします。これはよく哲代さんなんかもやってる説明だけど、こうやって、ね、これ地球ね、これが富士山とか、これはヒマラヤ、
こう地球はこうなっております。それで、我々は富士山っていうのはここにこうポコッと取れるような感じがするんだ。富士山ってポリッとなんか出来物出来物じゃないけどなんかポコッと取れるような、地球からポコッと取れるような感じする。ヒマラヤっていうのもポコッと取れるような感じがする。だけど富士山っていうものを見てみたら、まあ裾野とかなんかこうぐーっとこう繋がってるわけね、ヒマラヤまで。だからつまりヒマラヤはまたずっと富士山をまで繋がってる。だからこの地球全体のことを言うのを理北海っていう。でこれがまあ簡単に言うと富士山が我々のこと、我々これが私でありヒマラヤがあなたなんだよ。だけど全体は一つのものですよっていうのがこの理北海っていうんです。そしてこれいいですか。だから富士山っていう本質はないわけだな、ヒマラヤっていう本質もないんだよ。あるのは地球があるだけだというのが理北海。これは別名空で、地北海っていうのはどういうのかって言ったら、だけどそうは言ったところでこう指さね、これみんな因果詞だと言ったところでですよ、こう指さすところによってみんな違うじゃねえかと。指さす先がこれは机だろうと、これはあなただろうと、これは私だろうと、これを言う、これというところに着目したのが地北海。だから地北海っていうのは理北海に裏打ちされてるわけだけど、まあ裏打ちされてるっていうか、それがそれでこっちの差別の方を、これ差別だ、差別。なんか仏教っていうか禅だと何か知らないけど差別っていうけどね、これは平等。それでこれが地北海、これでこっち側で言えば、ああでも富士山は富士山でしょうと、ヒマラヤはヒマラヤでしょうというのが地北海。それで3番目が理事無下北海。無下下が難しいな、無下北海。この下っていうのは何だっけ、訓読みすると滞るかな、妨げるか、要は意味は妨げるっていうような感じです。つまり理事無下っていうのは、あ、融通無下の無下だな、これ確か。そうだよね、こうスイスイっていくのが無下なんだ。だから理事無下っていうのは理と字がスイスイってちゃんと、だから理と字が妨げませんよというのがと言っているのが理事無下北海。それでこれはもうここから明らかでしょ。因果詞はこの理はね、因果詞はあなたの写真を妨げないし、机の写真を妨げない。だから理は字を妨げない、字も理を妨げない。それで富士山は地球を妨げない、地球は富士山を妨げない。これが理事無下北海。これをだから普通の言葉で言うと色即是空だな。空即是色。色が空であり空が色。だから色っていうのはヒマラヤが全体であり全体がヒマラヤである、こういう。だからもっと個人で言うと、私は宇宙であり宇宙は私であるということになる。つまりそれはどういうことかって言ったら、私は宇宙の帝王であると、こう言ってもおかしくない。だから神とかそういう概念とか仏とかみんな、それこれ別に私に限ったことじゃなくて、皆さんみんなそうなんで、そうは思い込んで思ってないと思うけど、みんなそうですよと。だから神羅万象は全て
あのそのおお絶対的なもの、要するにこのペン一つにしても、これはまあ理屈で言ってもそうだけど、これ全部とつながってるよね。これは臼井さんともつながってるしさ、それこ天井ともつながってるし、だからこれが宇宙なんだ、そういう意味で。それはちょうどこの今このペンはヒマラヤを指さしているようなもんだ。これ地球そのものであり宇宙そのものであると、こういうことで、これがリジムゲマで、これで次がこれが究極だってまあいろいろ言うの、リジムゲ北海。リジムゲ北海になるとね、ちょっとニュアンスが変わっちゃうんですよ。ニュアンスが変わるわけじゃないんだよ。要は一つの字、これはまあ私とします。これがあなただと。私とあなたは妨げません。それ妨げないでしょ。そんな当たり前の話であって、まあ、私はこの全体を担ぎながらここにこういるわけで、あなたはあなたで全体を担ぎながらこういるわけ。それが要するに一緒にいるんだ。だからどうやったって私は金子さんを妨げないし、金子さんは私を妨げない。これが自治無下北海。別に言い方すると、富士山は富士山でこれ全体だよ。ヒマラヤヒマラヤで全体です。だけどヒマラヤも富士山もお互い競争するということは全然ないでしょ。同じものを共通した同じもので、でお互いあるわけだから、自治無下北海。こういう感じ。これが華厳の四北海っていう。だから何かご質問あればどうぞ。北海って実際に4つあるものなの？いや、4つに分けたということですよ。ということです。だから4つの見方をしたということです。そうそう。だからそれは現象世界は、ただ要はじゃあ一体現象世界って何なのっつったらさ、いや何か飲んで食ってトイレ行ってってこういうことになっちゃうんだけど、話をしたり泣いたり笑ったりと。だけどその状況というのを4つの見方で分けましたよということだけです。いや、その結果どうしましょうってことはあるんですか？ないです。だからなんでこんなことを言うかって言ったら、みんなそうじゃないと思い込んでるから。要は人と人が争う、要は物と物とがね、なんて言うんだ、無下じゃないと思ってるわけや。こう対立の世界だと思い込んでるわけよ。あいつのバカ、あのバカ野郎とかさ、この野郎とかね、中国が攻めてきたとかさ、冗談じゃないよとかさ、性格で、そういうふうに世界はできてませんよと。対立してないんだ。だから敵はいないと。嫌なやつはたくさんいると、できないないと、こういうか、しょうもないやつもたくさんいるけど、こう実際敵はいないと、無下であるということなんですね。それが自治無下北海。だから対立するものは何もない。だから それを究極と、究極で鈴木大拙さんなんかはすごくこれだと、善はこれなんだよと、自治無下北海だと、こうやって言うわけよ。で、彼の解説読んでもなんか分かんないんだよ。いいですか、臼井さん、なんか納得できないような感じされてます、ね、いや、なんか、そうですね、説得されちゃダメですよ。モヤモヤして、なんかこう言葉に出てこないんですけど、なんかこうモヤモヤした感じ。だからそれ結局ね、こんないろいろ4つに分けたけど、要は簡単に言えば全体っていうのは一つですよと、全体は一つなんで対立が起きようがありませんということを言ってるだけですよ。だからなんか全てがその感覚だけでっていうのはすごい理屈でわかるんですけど、うん、でもそのコミュニケーションできるんですよね、うん、例えば
ナイフで刺されたら死んじゃうし、うん、あの人と話すことができる、コミュニケーションもできる、うんうん、でそういったその情報をもとに私がいてあなたがいてっていうのがこう、うん、作られるっていうのが分かるんですけど、うん、だからあの私とあなたは別じゃないのとこういうことか、そうです、そういうことだよ。いや別なんだよ、それは別でいいんです。別だけど、薄井さんは薄井さんで宇宙を背中に背負ってますよって言ってる。相手の人は相手の人で宇宙を背負ってますよと。相手の人は薄井さんを刺したらば、宇宙が薄井さんを刺して、刺された宇宙さんは宇宙だったと。こういう話なんだよ。はい。そうです。だから、こうやって見てくると、要は、なんていうの、あの、まあ、すごく簡単に言えばさ、上から物が落ちてきたらさ、あ、私が落ちてきたんだと、上からナイフが落ちてきたら、あ、私が落ちてきたんだと、刺されたら、あ、私が刺したんだと、こういうことですよ。じゃすごく極論するとね、極論じゃなくて実際問題として、じゃあ倫理の問題になると、うん、じゃあ悪っていうのはその対立することを、そう、それそうですね、少なくとも禅宗なんかでは、要するに対立として見ていくのが破壊なんだ。破壊ってわかります？破壊ってのは、あのなんだっけ、あの人いたな、あの小説書いてしまったえ、なんだっけ、しまった、そうそうそう、破壊の、あのなあれはなんだっけ、どういうやつだっけ、あれお姉ちゃんかなんかの問題だっけ、どうだったっけ、ストーリー、差別か。で、あれなんで破壊になってるんですか、破壊になってるんですか、自分で違うやつ、なんか部落の話、あ、部落だ、あ、そうか、まあ、まあ、いや、あの、貝を破るって意味ですよね、破壊ってのだから、通常は破壊になるのは、最初がなんだっけ、不殺生、不殺生、いや殺したら貝を、その殺すっていうことが、殺しちゃいけないんでというのが貝だから、殺しちゃったら破壊になりますと、不中等貝、あの盗んじゃったら貝になります、あと不邪因貝とか、まあこう、いろいろ続けるんですけど、その根底にある貝っていうのは何かっつったら、対立がないってことなんです。要は対立がないものを、まあ、別に言うと倫理っていうのは対立がないというところからスタートする。対立がないから人を、まあまあ、もっと別の解釈っていうか、あのあれ解説の仕方もあるんですけれど、要するに対立がないものを、要するに自己であるっていうものを殺めたりすることはないわけよ、基本的に。ただ逆に言うと、しょうがないやつがいるから、そういうやつも殺しちゃなきゃしょうがないという場合は、殺しちゃうこともそれはある。あるけど、それは破壊にならない。まあ、あんまりこういうこと過激なこと言うと、いかがなものかまた。でも、その、しょうがないっていう、その境界線っていうのは、その、やっぱりその、しょうがない人っていうのは、の悪っていうのはどう、やっぱり人を殺めるっていう。うん、まあ、そういう、そうだから、まあ、世俗的なことで言えばそうだ。やっぱりもうしょうがないから死んでやり直してちょうだいよというとこだろう、とこなんだろうね。本当やり直せるのかどうか知りませんけど。だからあの貝も いくつも見方があってね、あの、まあ、いわゆる症状界っていうのはもう虫も殺しちゃいけないよと、蚊も叩いちゃいけないよっていうのが症状界。今言ったのは、まあ、大状界。で、あの仏界っていうのがあって、もう少し本質的なことで言うと、要するにヒマラヤ を富士山は指すことができませんよっていうことなんだ。なぜならヒマラヤを指したつもりでいても、実際はヒマラヤっていうのは地球そのものだから、地球を破壊することはできません、こういう不可能ですっていうのが、まあ、だから貝っていうのは面白いんだよ。これ昔はみんなそうなのかなと思ったけど、臨済宗なんかやってても全然そういうところできてないから、やっぱ法理って面では曹洞宗の方がしっかりしてんだなと思う。
例えば罪を犯した場合はどうなるんですか、うん、その前週とかだとキリスト教だとこう懺悔してこう許しみたいな、うんうんうん、あるけど曹洞宗前週ではどうなってるの。本文こうまたこれもあれだろうけどな、本質的に言うと本当のところで言うと罪などないんだけど、ただ世の中ではだからね、これもちょっと実際はこうなんですよ。そうまずね時間っていう問題が出て、これは何度も言うんですけど時間はないっていうのはよろしいですか。時間はないっていうのは速攻しかないっていうの、要するに過去もない未来もないで、だから速攻しかない、でそしてその速攻に触ることはできない、そこはいいですかね。結構これ要点なの。でそれでね、今この瞬間ですよ、時間がない速攻だけであるって言った時に、例えば私はいついつの生まれでどっかの学校行って、それでどっかの会社行って、それで今こういうああだこうだの因縁でこうやって今喋ってますというのはただの記憶でしかないわけよね。滝田さんですトータルリコールみたいな、ね、記憶でしかないから、つまり速攻しかないってことは そういうものは脱落するんだよ。だから自分に対するイメージっていうのは存在しないんだよ。でつまり自己が存在しないっていうのはそれでどういうことかって言ったら、自分が体だってことも知らないんだよ。速攻しかないってことは時空を超えちゃうんだ、一気に超えちゃう。そうすると昨日の私と今日の私の連続性はないんだ。つまり私が罪を犯したとするね、昨日人を殺して、でお前昨日人を殺したやなけしからん、じゃあ悪いけど昨日の私に言ってください、私関係ありませんこういう話なんだよ、原理原則で言えばないんだよ。それでだからそれでだ、それだから救われるんだけどね。だからただそうは言ったって世の中のルール上さ、おまわりさんが来てさ捕まえたりしちゃうからさ、それはそれで従わなきゃいけない。ただ自分と自分の過去は無関係な、でも同様に私と自分と明日の私は無関係な。だから別の言い方すると心配事があるよね、明日の仕事をなくすかもしれない、金がなくなるかもしれない、それは明日の私の問題だって今の私の問題ではない。でも関係づけてるものは記憶が関係づけてるわけです。そうです、ただの記憶なんです。だから滝田さんがよく言うように、要するに記憶が変わっちゃったらそれでいいんですかと、こういう話になる。と記憶がないんであれば、罪は逃れられると。というか罪っていうのはもともと元来存在しないってことなんだよ。で周りの人が許してくれない、そうということに従うしかないとこういうことや、周りの人は許してくれないと。あだからそういう昨日から一昨日かなんか、うちでのビデオからボーンアイデンティティを見てましたけどね、面白かったですけど、ボーンアイデンティティ映画、ボーンさんっていう人が記憶をなくしちゃうんだな。それで自分探しをして、まあ、割とアクションなんですけど、あんまり受けませんでしたね失礼しましたでも その話で言うと後悔ってあるじゃないですか、うんうん、人を殺しちゃったとか、うんうん、そういう後悔なんか必要ないっていうようなその言い方にもなっちゃうような気がする。必要ないんだよ。でもその一般論的に言うと人を殺したらそのちゃんと後悔して悔い改めて、いやそれはだから自分の問題としてね、やっぱりそれを悪かったなと思う時、それは悪かったなと思うんだよ、それが速攻だよ。
だから別の言い方するとさ、人を殺して悪かったなって人が言うからさ、別に悪いのっていうのはどうでもいいんだよ。殺さなきゃいけない時は殺すと決めればいいんだから、それはそれで、ただそれは自分で失敗したと思ったらそれは自分で後悔すればいいやだけの話だよ。人が言うから後悔する必要はないでしょ。特に横にすごいとんでもなく悪いやつがいたらさ、もう悪いことしようとしてたらさ、それを刺し殺すでも何でもしなきゃいけないでしょ。ということでよろしいですか。なんかありますよ。なんか言いたそうですけど。例えば自由意志っていうのが前問題になりましたよね。はいはい、その例えば人間がそのキリスト教だとその神の恩寵がないとその人間の自由意志みんな悪みたいとか、それは なんかすごいわかるんですよ。あの自由意志みたいなのが否定される。そうするともうやっぱり善とか悪の問題になっちゃうんですけど、でも時間ないし。まあじゃあ次で、あの要するにね、自由意志っていうのはもうないし、束縛もないんだな。要は例えば川が流れるときにね、あれは自由意志か束縛かという議論をしてるのと一緒なんですよ。ただ流れていくだけなんだ。そこに自分を立てて引っかかるとそれは破壊になるんだ。ただ流れていくだけだ。腹が減ったら飯を食いだ。金がなきゃ働くと、腹が立ったらぶん殴ると、こういうそこですかね。個人的なことなんですけど、はいはい、まあ、前からよく聞いてるんですけど、はいはい、なんか大変そうとか苦しそうとかっていう思いってありますよね。ええ、そういう思いとどうやってその向き合うのかっていうのがすごい、そのいつもこう考えちゃうんですけども、禅とかだとそういう大変そう苦しそうっていう思いのとどうやって付き合うとかって、やっぱり座っちゃうんだな。でどんなに大変そうに思われてもそれは単に心の問題なんだよ。心が作ってるだけ。そうそう、心の問題なんだ。だから一般的に思われてるのはこの客観の世界っていうのは自分と自分のコントロール外だから、諸問題が発生したらそれに対応しなきゃいけないと思ってるんだけど、実際そこに諸問題を発生してるのは心の問題なんだ。環境の問題じゃないの。環境がもちろん原因ではあるかもしれないよ。だからあらゆる問題っていうのは心の問題だから、全部の全ての問題は原理的に解決できるの。解決できない問題っていうのは基本的に存在しないと考えれば、それはすごく大事なことですよ。自分が何か問題あったらこれは解決できるんだっていうことを確信するわけよ、まず無前提に。で座り込んでいけ、そしたら自然に落ちるものは落ちるし、落ちないものは落ちないからそのまんまにしておくということだと思いますよ。だから解決できない問題は存在しないんだよ。一見解決できないように見えちゃうけどね。渡辺さんはそういう大変そうとか面倒くさいなって思う事柄にどういうふうに、こう面倒くさいなと思うと寝ちゃうわけよ。それでもうしょうがないが、明日接心行かなきゃって、それでもう急いでさ荷造りするわけよ。いやいや、私個人的には何かこう大変そうとか苦しそうっていう思いをどうやってこう向き合っていくかが結構、いやそれは苦しめばいいんだよ。ああ、うん、そこに向き合っちゃダメだよ、苦しんじゃうんだよ。要するに苦しいわけでしょ。で、なんとか逃れをするわけでしょ。そう。
それで逃れる方法、いい方法はないかって考えてるわけでしょ。ねえ。でもあるはずがないんだって。それはそういう時はそういう時で、それになりきっちゃうしかないんだ。なりきっちゃえば解決するんだよ。苦しいことっていうのは避けたら苦しいんだよ。苦しいことは飛び込んじゃった方が苦しくなくなる。要は善の主張なんてそれだけなんだよ。苦しい時は苦しいで、そこから離れようとした時に問題を起こすんだよ。というのは離れようとする時は必ず自分というものを立てるから、自分というものを立てた時は必ず苦しみがある。あと最後、行為、例えば その話で言うならば、普通その一般的には苦しいとか辛いとか楽しいとか、そういったその感情でもって人って動く、動くと思うんですけども、日常の行為は、行動はそういう感情によっていつもこう行動してるわけですね。楽しそうなそのアニメとか漫画とか、なんか本当アニメ好きみたいな。いつも見ちゃうわけですよ。そうですか。だからそれは感情に従ってるわけですね。それはそうだ。快不快だな。そうです。でもそういうその日常はあんまりよろしくないなと、いうそういう思考もあって、じゃあ一体日常をどういうふうに過ごしたらいいんだろうっていうようなまあ思いっていうのがあるんですけども、日常人っていうのはどういうふうにそう過ごすべきっていうか、なんてでしょうかね。それは結局個人個人の問題ですからね。一概に言えないよな。それに逆に私が一日中座ってなさいって言ったら座ってる。そうやって過ごしなさい。それやらないだろ。やらないですね。だから自分でやるしかない、自分で考えるしかないよ。だから要するにさ、大事なことは、要するにいろいろさまざまな諸問題持ってるよね、自分で。それは誰でも持つんだよ。持ってるけど、それはとにかくそういう問題を解決するんだと。絶対に解決できるし、自分はするんだって決めちゃうことだよ。そしたらその決めることが行動になって現れてきますよ。ますますアニメ見るようになったりしてな。もうアニメの方が楽しいやつ。その場合に、解決し尽くすということはあるんですか。解決し尽くすということはあります。それはね、要するにね、なんつうのかな、解決しないままに解決しちゃうんだな。だからある。要するに悩みとかそういうものが一般的には、例えば悟ったり醍醐したりしたら、そういう悩みとかそういう迷いとかね、そういうものがなくなるんじゃないかと思うわけよ。とんでもない状況がすごいことになっちゃったとね。なんか後半なんか見てもさ、パチッ醍醐しちゃったとか、ここから書いてある。そうするとそういうもんだと思い込んでるわけ。それが思ってる間はダメなんだ。だから悩みさんどうぞいらっしゃいと、苦しみさんどうぞいらっしゃい、迷いさんどうぞいらっしゃい、そういうことが起きても自分は宇宙そのものであったということで落ち着くの。じゃあ解決し尽くさなくてそのままでいいっていう。そのままで良かったってことだ。って分かることが解決なんですよ。だから一切手を加えないんだ。要はアニメ見たいな、ちょっと解決してね。ただそこに気がつかないんだよ。だから悟りだとかなんかで、なんか手がなんか今の例えば自分の置かれてる状況に何か加えるものがあるとすれば、それは迷いなんだ。それはやっぱりおぎゃーって生まれた時にやっぱりもう完璧じゃなきゃおかしいわけよ。そうでしょ。そしたらだってなんか新しいもの付け加えるって言ったら、それまたなくなるかもしれないんだ。それは不完全でしょ。
だから新しいものがないっていうところで落ち着かないとそれ以外手がない。ただそれそのためにはどうしてもやっぱりやいろいろ座り込んだりなんかしていかなきゃいけないわけよ、手順としては。迷ってることが誤りということ。いや、やっぱり迷いを取らなきゃいけない。迷わないようにしようとしてる、やっていくうちに、あ、迷っててもいいやっていうことになるんだよ。だからそれには手順がいるんですよ。だからバカみたいな話をやってるんですよ。だからもともと問題ないところから問題を起こして、それでいろいろこう進めていくんです。それで結局最終的にはどこに行くかって言ったら最初のスタートしたところに戻るんだ。ただそのスタートした時に戻った時にその最初にスタートした時とはやっぱり全然違うんですよ。違いはどういうところですか。どういうところ、やっぱりなんつうのかな、まあ、これ要するにこのままで良かったっていうことが分かったっていうことだね。最初はこのままで良かったって思えないから絶対。だからもう答え簡単なんだよ。衆生本来仏なりなんだよ。これで終わってんですよ。これで終わってんだけど、そう思えないでしょ。自分が完璧だって。お前なんかしょうがないから旅に立つしかない。だから特別なことが起きることはない。でもなんか揚げ足を取るようで嫌なんです。ああ、いいこと言おうぜ、揚げ足取ってください。揚げ足でも飛ばしてでも何でもいいよ、はい。でも、そのまんまで良かったって言うんであれば、その生きてたってもいい、生きててもいいじゃんってい いうふうになっちゃうと、不自然になるという場合。それで自分で決着がつきゃいいよ。いや本当に、あ、そうだ、それでいいんだっていうことで、これ落ち着きはそれでいいんだよ。落ち着かないでしょ。ごまかせないよ、自分。でもそのもっと突っ込んで言うと、うん、じゃあ逮捕しました、もう自分このままでよかったです、うん、って言った後、その後その人は、うん、じゃあもうなんか全部解決しちゃったから、うん、そのテレビ見て毎日過ごす、うん、というふうにはならないんだ。それはそうならないんだ。そうするとそれなりの役割を果たさなきゃいけなくなってくる。それが行動に逆に現れてくる。矛盾なく、要するに強制じゃなく。だから、あ、いや、もう全部、例えば室内終わりました、もう全部分かりました、あ、じゃあもう あと遊んでクーラー、そうですよってならない。それは終わらないんです。怠けたい気持ちっていうのは一体何なんでしょうか。怠けたいところっていうのはそういう自分が何かっていうのが分からないからそういう気持ちが出てくるんでしょうか。いやいや、それは怠けたいよ、誰だって。ただ怠けてると落ち着かないってこともわかるわけよ、自分で。そうでしょ。わざわざなんで今日ここにいるかって言ったらさ、うちでアニメ見てる方が楽なんだよ、楽しいのに。なんでいるかって言ったら、それじゃまずいんじゃないかって感じがあるわけでしょ。で、なんかヒントを得たいとかさ。でしょ。そう、だからそれが菩提心だよ。じゃあ、悟るとこういろいろなんか日常的に決断しなくちゃいけないことってありますでしょ、はいはい、で私なんかこう間違ったりいろいろあるんですけど、うん、そういうのこう割と正しい方向に決めていけるようになるとか、そういうことはだから結局ぐちゃぐちゃ悩まなくなることは確かなんだよ。だから要するにさ、あの時こうしとけよかったとかさ、くちゃくちゃがな、そのくちゃくちゃがなくなるから前向きにはなるんだよ。要するに思考過程がね、そういうことに煩わされなくなるから、あいつ憎いやつだとか、あいつのせいで俺はこんなになっちゃったとか、この野郎今度会ったらぶん殴ってやろうとか、そういうことはもう終わっちゃうわけよ。で、現状っていうのはどうなのかっていう問題が問題になってきて、で、打てる手っていうのは何なんだろうかって考えていくわけだ。
それで打つ手を打ちたければ打つと、あと結果は分からないと、これで終わるわけだから、直接的にその間違いがなくなるとかそういうことじゃなくて、その余計なことにエネルギーを使わないってことなんでしょうね。だからそれで結果うまくいくと、まあただまあなんつうのかな、私なんかが僕は直感として感じてるのはね、ただその、これは、あの三島龍太寺の老子が言ってんだけど、一生懸命修行してればね、あの御法人っていうのが言ってた、御法人御っていうのはね、あ、どうじだっけ、守るってどうじでしたっけ、草かんだ、フルドリング、スズメの字、章がないやつ、集まるっていう字、そう、集まるっていう字、ね、そうそう、これ木がないやつ、またこれが五、五ホール、要するに法を守る神様、これがついてくるっつんだな本当か、だから心配しなくていいっつうんだ、食い物とかねそんなこと守ってくれるから心配するなっつうんだ、彼のあの理論によると、俺は見たことがないから分かんないけど、ただね僕は自分では本当にそういう感じを受けるね、守ってくれるっていう感じがあるんだよ、何かがね守ってくれてる、すっごい個人的にはね感覚を受ける、それはね、なぜか分かんないけど、何かそういうものがあるのかもしれないね、すっごく守られてる感じだもん、だから一生懸命とにかく、まあ、やれば、あとは、まあ、野となり山となりで御法人さん本当なんかそういうお経でもあればいいそういうお経もないんだただ私の個人的な感覚はそうだよ、要するに真面目にやればそれなりのものがくっついてくるって感じはあるね。そんな生やさしいものではなくて、もっと強烈にありますよね。うん。まあだからあんまり心配をしなくなるね。そうですね。それでなんかうまくいかなかったらご法人何やってんだ。おかしいじゃないか。というふうにやればいい。あの日蓮さんがそうでしょ。日蓮聖人がどこだっけ、あのなんか刑を受けて、それでどうせあそこのなんだっけ、あの鶴岡八幡宮だっけ、あそこら辺の前を要するに打ち首にされるって、ずっとどういう罪で打ち首にされるかどうかわかんないけど、そしたら鶴岡八幡宮かなんか神様かなんか祀ってんのかな、鶴岡八幡宮だと思いましたけどね、そうすると「お前何やってんだ」と「助けに来なきゃダメじゃないか」って言ったら、したら本当かどうか知らないけど、こうやって刀を下ろす人がさ、刀が壊れたって言ったからな、神様何度も怒鳴りつけちゃうと、こういうことでよろしいんじゃないでしょうはい、じゃあすいません、よろしく、すいません、これありがとうございました。